ね、皆さん、昨日、体育あったんです。で、マット運動をするんですけど、倒立ブリッジとかの練習をしてたら、もう全身痛くて今日、肩痛くて腰痛くて、もう全部が痛くて、動けませんってのは嘘です。でも痛いのはガチです、ガチです。せーの。こんにちは、ひまひまです。今回はですね、なんと私、携帯を機種変しましたということでですね、もうね、やっとですよ。機種変をしてもらったということで、今回は新しいスマホを紹介していきたいと思います。では早速紹介していきましょう。レッツゴー。ということでですね、早速紹介していきたいんですけど、もうね、やばいよマジで。私のね、今回買ってもらったスマホちゃんを今から出したいと思います。まあね、サムネとかでももう分かったと思いますが、新しい携帯はこちらです。わー、なんとなんとなんと、こちら一番最新の iPhone 13 Pro でーす。はい、 iPhone 13 Pro。 まずね、私今まで使っていたスマホはこちらです。はい、こちら iPhone XS を使ってました。で、これが2代目なので、今回ひまは3代目のスマホを買ってもらいました。なんでかというと、まずね、一番初めが小学5年生の時に iPhone 8を買ってもらって、で、8を中1の夏ぐらいまで使ってました。で、ちょうど1年ぐらい使ってたんですけど、 XS、 これパパのお下がりなんですよ。パパが12 Pro に変えたので、パパが今まで使ってたこの XS をひまにお下がりでもらいました。で、それを1年ぐらい使ってたんですけど、動画では言ってなかったんだけどね、もうそのもらった時点で、じゃあ次回新しいのをつけたら買ってあげるねって言われてたんです。だから、その間はやっぱ新しいのにどうしてもしたいから、これにしてました。なんか14から結構変わるらしいですね。次のやつから結構変わるらしいんですけど、まあまあ、もう待ちきれないということで13 Pro を買ってもらいました。そうで、あと13ってさ、このプロと普通のやつあるじゃないですか。あんま違いわからないんだけどさ、3つのが可愛いなと思って3つにしてもらいました。ですね、今回白で良かったです。なんか透明のスマホケースをつけた時に、黒だとあんま映えなくはないんだけど、なんか柄が目立ちづらいんですよね。だから透明のスマホケース結構私つけてなかったんですよ、この黒だったから。だけど白になったので、もういろんな柄付きをつけられるので、やったーと思ってます。こちらですね。では早速開けましょうか。では行きますね。もう開けちゃったけど、あぶね。これ絶対逆、絶対逆だけど、まあいっか。私が今回買ってもらったのがこちら。ババーン。絶対これ違う、絶対違う。はい、というわけで、今回私が買ってもらったのは、じゃじゃーん、じゃじゃーん、こちら。これが iPhone 13 Pro ですね。何回言ってんのって感じで。なんかさ、カメラ部分めっちゃ大きいよね。タコの K1 みたいなんですけど、この横から見てもこのカメラがね、飛び出てるんですよ。やばくない？こういう感じ。なんかさ、この出っ張ってんの別にいいなって思ったんだけどさ、ポポとかママとかお兄ちゃん気持ち悪いって言ってきてさ、なんかもう私もそう見えてきちゃって、いやダメダメダメと思って、まあこれは慣れだと思うんですけどね。かわいいじゃん。で、出すと、じゃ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 ーん、こういう感じでーす。じゃん、こちらですね。指紋ついてない？周りがちょっとメタリックになってて、カクッとしてるんですよね。で、後ろが白、シルバーなんですけどね、これ。白がなくてシルバーです。もうタピオカメラですよ。これシールではありません。ちゃんとカメラなんです。しかもこれ12とかと比べてみると、本当にカメラが大きくて一粒一粒が。なので結構ね、見た目あんま変わってないなって思ったんだけど、間近で見ると結構変わってます。でかいもん、カメラが。私の顔と一緒？はい、こういう感じです。じゃん。でも私はなんかね、このタイプも好きなんだけど、こういうカクってなってるより、この丸の方がね、どちらかというと好きなんですよ。で、ママが11 Pro で丸なので、丸もいいなーって思ったんですけど、まあ、これカク、カクっとしてるということで、カクカクです。で、まだスマホケースは届いてなくって、また買うつもりです。というかもうネットで注文したんだけど、まだ全然来なくって。で、あとこちら。こちらが、携帯のカバーなんだけど、パパに買ってもらいました。一番初め8をね、買った時に、どこまでつけてもらったんです。私よく落とすので絶対必要なんですけど。で、そのどこまでつけてもらって、結構まあ、お高めなんですよ。しっかりさ、プロの方にやっていただくから。したらさ、もう3日ぐらいで割っちゃって。もうね、本当に最悪。あ、その動画もあるのでぜひ見てみてください。で、それからパパがつけるようになりました。パパは自分のはね、自分でつけてたのであれなんですけど。そうで、これ、出っ張ってるから置いた時に、ちょっと斜めるんですよ、こうやって。こう置けないの。こうなっちゃうの。だから、ここの部分が傷つけちゃうとさ、カメラの画質も変わっちゃうから、これなんか台に、こうやって、
お風呂にしてますこれは後でつけてもらいます。まだ顔認証機能とかやってないの、設定してないのであれなんですけど、開けていきたいと思います。開けていきたいとかね、開けてますね。なんかね、いろいろね。では行きます。はい、こういう感じです。これが私のね、スマホの中身です。特に変わってないですけど、何が変わったんだろうで、とりあえず写真ね、カメラ機能なんですけど、本当にカメラ機能すごくて、例えばなんかこれあるじゃん、このシネマティック、これ今自撮りしてる状態なんですけど、タイムラプススローは普通なんだけど、このシネマティックっていうのがあって、これねすごくて、なんかポートレートみたいになるんですよ。で、内側カメラでもポートレートみたいになるから、この周りがボケてるの分かりますか。こういう感じでボケてるのよ。すごくない。こんな機能はね、なかったからびっくりでした。これはね、13 Pro から、13から追加された機能なのかなって思います。で、これが普通にビデオ。クマやばい。これ画質いいからさ、すごい目立っちゃうね、クマが。で、これが写真。めっちゃ自撮り。え、これひどいね、今の顔。本当に画質いいから、細かいところまで見えちゃいますよね。これ今日のサムネ。本当に画質がいいから、びっくりですね。あとはポートレート。え、ポートレートこっちでもできるんだ。初知り。できてる？え、すごい。こっち、綺麗！え、これやばい。これはやばい。すげえ。ここに入れてなっちゃった。フリキャス。あ、かわいいね、雰囲気かわいいね。で、で、写真も広角にしたりとか、ちょっとアップにしたり、こういう、ここまではできます。ズームとかにはできないけど、こうやって、ちょっとね、広くしたり狭くしたりはできるので、すごいいいなって思います。で、写真の感じなんですけど、10S と比べるとね、これ、じゃあこれ、あれだからね、食べかけのパンじゃないですから、ちゃんとちぎったパンですからね、皆さん。おやつに食べた食パンとパイナップルなんですけど。じゃーん、こういう感じ。わかるかな？こっちが 10S。こういう感じ。で、こっちが 13 Pro。この差わかりますか？で、画面、あ、そうそう。で、画面のサイズは、ちょっと 13 Pro のが大きいですね。でもこんな感じでね、画質も結構違くて綺麗なので、まあ、テンスももちろん綺麗だったんですけど、さらに綺麗になっててびっくりでした。そう、一個だけなんかね、えってちょっとえって思っちゃったところあって、インスタなんですけど、インスタの上部分が被っちゃうんですよ。言ってる意味わかるかな。例えばなんだけど、例えばこういう感じで、ほら、これ関根理沙さんの投稿なんですけど、このキティちゃんの木がこれ切れてるのわかりますか。こういう感じですごいね、はみ出ちゃうんですよ、ストーリーも。で、この右上のところが被ってるのわかりますかね、充電とかのところに。これがね、ちょっと嫌で、で投稿するときも、まあ、例えばさっきのこの写真を投稿しますってなると、この次へを押すじゃないですか。で、ここまではいいんですよ。で、次へ。で、投稿するときに、この自分の上げる写真が何かわかんなくなっちゃうの。で、しかも、文字入れても、チャンネルとか入れても、自分が何言ってるかわかんなくて、ほら、え？やっとこの2列目ぐらいで見えるんですよ。だからこんな感じで、ちょっとね、インスタが、なんだろうね、この13、新しい機種に対応してないのかもしれないんですよね。だからそれがちょっとね、嫌だなと思って、残念なところですね。なので、私は、インスタを上げるときはこれからこっちを普通に使います。こっちで写真を撮って、なんちゃらかんちゃらで送って、で、ここで上げたいと思います。はい、というわけで今回こんな感じで以上でーす。そう、あと言い忘れちゃったんだけど、ギガ数としては、こっちのマックスが250とかで、250ギガまでだったんですけど、なんとまたこっちはですね、500なんとかなんとかギガにしてもらいました。なので写真がめちゃめちゃ多い私にとってはすごくありがたいなと思います。ありがとうございます。というわけで今回は私の新 iPhone の紹介でした。またね、スマホの中身とか結構ガラッと変わったら動画を撮りたいなと思います。では、次回のひめひめチャンネルもお楽しみに。バイバーイ。肌がね、今日すごいくすんでんね。バイバイ。じゃじゃん。こちらが、指紋ちゃん。ちょっとこの袖で拭いてるのは誰も見ないで。絶対カットしたよ、パパ。
と主食ないと思われるからさ。これとかも絶対ダメなことだから。